どうも皆さんこんにちは、こんばんは、バルトと申します。今回の動画なんですが、シェイプシフターズクロースの選手レビュー動画になっています。高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。シーズン経験値で手に入るカードなんですが、結構ね気になる方多いんじゃないかなと思ったんで、早速取って使ってみたっていう形になります。ぜひ参考になれば幸いです。まず能力からですね、身長183センチ、ワークレートハイハイ、スキル下下足ともに5になっています。でポジションは CDM、 トップ下、あと CF ですね。まあもともと CM なんで、そこだけできなくなったって形になっています。能力なんですが、見ての通り非常に数値バランスは良くて、非常にね攻守優れたカードになっている印象です。まあロングシュートもしっかりあるし、パスも打てるし、ドリブルもできるし、守備もできるということで、まあピッチ内で結構存在感を示しながら何でもできる系の中盤として活躍してくれるんじゃないかなという期待がある選手ですね。まあ、ちょっと気になるところが、ドリブルが90ですと、あと積極性が85なんで、まあ、どれぐらいボールに絡んでいく動きをしてくれるのかなというところ、あとはまあポジショニング決定力ですね。いざボールを持った時に、まあ、シュートを打つっていうところまでいけるのかっていうところも、まあ、ちょっと気になるところかなとは思います。あと特性にね、まあ、高精度華麗な身のこなし、アウトカーブもろもろ、フレアパスとかも含めて、あんまり、まあ、まともな特性がないっていうところもね、ちょっと残念なところではありますね。まあとは言ってもね、レート97通りというか、しっかり数値は揃っているカードですし、まあリアクション冷静さも99というところも含めて期待はしていいカードなんじゃないかなと思って使ってみたという形です。ということで、ここからは試合の映像に移っていきたいと思います。主に 4-2-3-1 の左の中盤で使っています。あ、クロースドリブルこんな感じか。割とねポロポロしてるね。そうやけど、デビュー動画も作ろっかな。スペックのアタッカーって驚異的やもんな。ナイス。うん、あったらそれがいいな。ドリブルってのはほんまにあのドリブルね。あぶね。おい、頼む。よし。あ、てか、前はクロス。せい。いいよー。はい。え？これ、マルディーニバースデーかな。いいよー。その辺はいいね。素晴らしい。ああ、惜しいなー。今、通ったと思ったけどな。曲がらんかったな、案外な。今のアチェクじゃなくても。いや、やめてよ、そんなメガネ、クイーは。いや、ナイスクロス。素晴らしい。よしよしよし。集合者。これでドリブル。ガン上げ。はい、多分よし。いやーちょっとクロースのねスルーパスが案外止まるんですよね。これちょっとね、まあ今の取ったんとかはいいんですけど。今の決めて欲しかったな。さあ、まあドリブルはこれでだいぶ良くはなってますね。あのガーディアンでね。ガーディアンやっけ。197センチ、ジャンプ99。次男今いくらか分からんけど、おすすめよ。ナイスクロス。ということで、総評に移っていきたいと思います。シェイプシフターズのクロース4試合使いまして、0ゴール0アシストという結果です。まあ中盤の選手なんでね、まあこういうこともあるんじゃないかなとは思います。結論としては、非常に優秀なカードで、まあ取ってもいいと思うんですけど、いわゆる超トップクラスのカードではなくて、ティアリストで言うと、まあ S ランクか A ランクぐらいのところになると思いますし、
CDM であればブスケツの方がいいし、 CM で使うとしたらモドリッチの方がいいかなっていうところです。ワークレートがハイハイになっていたんで、結構ね別人のクロースになっているのかなと思ってたんですけど、そこが言うほど変わっていなくて、これまでと同じような感じのカードが、まあ、ステータスだけ上がったぐらいの感覚になるかなと思います。まずこのカードのいいところなんですが、守備のステータスの高さですね。守備ほぼカンストしていますんで、 L2 のねスライドディフェンスであったりとか、あとはボールを取るっていうところは、非常にうまくできるカードになっています。まあ、身長もね 180cm ありますし、フィジカルも90乗っていますんで、しっかり前から当たれば綺麗に取れると。でコントロールも高いんで、そこから自分のものにして運んでいくということができるカードになっています。でそこからのパスもねしっかり上手いですし、逆足も5なんで困ることは基本はないかなというところです。一方でこのカードの短所はドリブルの難しさと、あとプレーの関与度の低さですね。まずドリブルなんですが、まあ、見ての通りね数値が90になっていますんで、今結構ね CM のカードってここの数値が95以上あるカード非常に多くなっています。例えばモドリッチだったら99とかね、ブスケツだったら96とか、そういった状況になってるんですけど、端的に言うと狙われます。であんまりかわすこともできないですし、結構そこで留まってパス先を探すってことをしなきゃいけないんで、まあせっかくねドリブルがね他の数値しっかり高かったりとか、パスの数値高いんですけど、まあ割とその一人かわしてどうこうっていうのが思っている以上にできなかった印象です。で加えて積極性ですね。ここが85だとこんなに跳ねるんだなっていうふうにちょっとびっくりしたんですけど、まあ、結構棒立ちというか、なんか気づいたらこの選手がボールを奪い取っているっていう場面があんまり多くなかったですね。例えばブスケツの場合はこの積極性の数値が98になっていまして、まあ、なんでねプレーにずっと絡んでいきますし、サイズも 189cm あってっていうところで、まあ、しっかりボールを取りに行く作業をずっとしてくれるんですけど、このクロースについてはそれがあんまり感じられなくて、そのパスコースを切るっていうのを自分でやらないといけないっていうのが、まあ、結構辛かった部分かなと思います。特に4試合やった中で3試合目が結構ねレベル的には高かった試合だったんですけど、そのバシバシねテンポ早く通された時に、まあ、そこに気づくのが遅いので、まあ、あんまりねそのボールをタッチしたり、そもそもカットしたりとか、ボール持ったりっていう場面が非常に少なかった印象です。なんで、まあ、ちょっと中盤の選手が消えちゃうと辛いなと思いますんでね、まあ、トップクラスのカードに比べるとっていうのはあるんじゃないかなとは思います。ちなみにモドリッチは同じくね積極性あんまり高くないんですけど、なぜか守備の貢献度がめちゃめちゃ高くて、これはこれちょっと謎なんですけど、モドリッチと比べてもやっぱりクロースはボールに対する食いつきとかインターセプトの頻度っていうのは少ない印象です。なので、まあ、もちろんね悪くないカードではあるんですけど、このカードのためにスカットを作るとか、そういうレベルのめっちゃ強いカードではないなっていう印象です。ただ、まあ、もしかしたらねそのトップ下とか、そういったもうちょっと高いところの方が強いかもしれないんで、そのあたりはちょっとねまだ試せていないんで、もしね強いよって方がいたら教えていただきたいなとは思います。ケミストリーについてはシャドウ、守護者、あとはセンチネル、このあたり安定かなと思います。シャドウにすればペースと守備カンストしますし、守護者にすればねドリブルが98まで上がりますと。でセンチネルにすると、積極性が93まで上がりますんで、まあ積極性93にして関与度上げたらもっと面白くなるかなとは思いつつ、まあいろいろねまた試していきたいなとは思っています。ということでシェイプシフターズクロースの選手レビューは以上になります。ぜひ参考になれば幸いです。まあこういった形でちょっとね動画出してるんですけど、またね夜使ったら評価変わるかもしれないなと思っているところは正直あります。現時点ではちょっとね期待を下回っているんですが、また夜使ってみてねめちゃめちゃ強かったって言えたら嬉しいなって思います。今後もFIFA関連の解説動画の投稿ですとか生配信も楽しくやっていきたいと思っております。配信は基本 Twitch でやっていますので、よければ見に来ていただけると嬉しいなと思います。ぜひ高評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。では。